おや。準備できましたか？あ、もういいの？じゃあやる？はい、よろしくお願いします。ウィスは僕の付き人でもあるけれど師匠でもあるんだ。僕たち二人を相手に果たしてどこまでやれるのかな。では参りますよ。それ不快心な相手だろうと負けるわけにはいきません。どんなに絶望的な状況でも戦い抜けば希望が見えてくる。あなたのご夫婦たちがそれを教えてくれました。大したもんだよ。諦めて降参しろ。私たちを相手にここまで戦えるとは驚きですね。もう彼らに任せてしまっても良いのでは。どうかな。僕は一度決めたことは変えないんだ。それじゃあテストの意味がないじゃありませんか。うるさいな。戦いはまだ終わってないんだぞ。これ失礼。どちらを見てるのか。はいっと。どうした？貴様の力はそんな程度じゃないだろう。まあまあの強さだったよ、二人とも。それでテストの結果はどうでした？いろいろと体を動かしたから眠くなってきた。ドミグラを破壊する前に帰ってもう一眠りするよ。その間に誰かがドミグラを倒してしまっていても、まあそれはしょうがないよね。ありがとうございます。はあ、帰ろうかウィス。はい。ビルス様は一度眠ったら何年かは起きません。
あなたたちを手助けすることはできませんから、そのおつもりで。では、健闘を祈りますよ。ドミグラとの決戦は近いわ。いい？絶対に負けられないわよ。この世界の運命はあなたたちの手にかかっているわ。はい。どうした？貴様の力はそんな程度じゃないだろう。まあまあの強さだったよ、二人とも。それでテストの結果はどうでした？いろいろと体を動かしたから眠くなってきた。ドミグラを破壊する前に帰ってもう一眠りするよ。その間に誰かがドミグラを倒してしまっていても、まあそれはしょうがないよね。ありがとうございます。はあ、帰ろうか、ウィス。はい。ヴィルス様は一度眠ったら何年かは起きません。あなたたちを手助けすることはできません帰るとは。驚きですね。もう彼らに任せてしまっても良いのでは。どうかな。僕は一度決めたことは変えないんだ。それじゃあテストの意味はないじゃありませんか。うるさいな。戦いはまだ終わってないんだぞ。これ失礼。どちらを見てあなたのご夫婦たちがそれを教えてくれました。大したもんだよ。諦めて降参しろ。おや。
準備できましたか？あ、もういいの？じゃあやる？はい、よろしくお願いします。ウィスは僕の付き人でもあるけれど、師匠でもあるんだ。僕たち二人を相手に、果たしてどこまでやれるのかな。では、参りますよ。その世界中が相手だろうと、負けるわけにはいきません。どんなに絶望的な状況でも、戦いに出れば、希望が見えてくる。